二子橋は東京都と神奈川県との県境を流れる多摩川の上に架かっている橋です。1925年に完成しました。江戸時代には宿場があり、江戸時代から大正時代まで双子の渡しがあって、船で多摩川を渡っていたそうです。また鮎漁が盛んだったそうです。古くから大山街道、現在の国道246号線が通っていたため、双子の渡し付近には茶屋があったそうです。私を営んでいたのが双子だったため、双子という地名が誕生したという一説もあります。多摩川が綺麗だった頃は水遊びする人が多く、多摩川八景と称されて人気スポットとなり、料亭も多くありました。夏の風物詩である花火大会は元は料亭の客寄せ行事だったそうです。